もしももしもよろしくだ。やばー、難しいね。軍団作るから惑わさないで。こちらもーずーっと振るから頭が違うから。こんにちは、七瀬玲です。竹内月音です。天野月です。よろしくお願いします。最近どうですか皆さん。パンパンです。ファンの方からキキパンマンって言われます。どうしよう、むくみで14時間今日も寝ちゃって、寝すぎるとこがパンパンに。14時間も寝てるんですか。そうなんです。大阪遠征に行っていて全然寝れていなくて、アナプラの収録間近まで寝ていました。すごい、もうなんか酒焼け、大阪で使い切りますね。あ、お酒じゃないです。私も昨日まで山梨の遠征に行って、ね、いいな。山梨で2日間楽しかった。富士急に行きました。いいな、いいな。富士急は遊びに行った。遊びに行きました。時間がなさすぎて乗り物乗れなくて、富士急の中でアイス2個食べて帰りました。それ富士急じゃなくてもいい。でもなんか行った気分はね。アイス気分。確かに確かに。じゃあ富士山は乗ってないんですか。乗ってないです。絶叫行けます。絶叫行ける。行ける。意外。一緒に行こう。え、意外なんだ。嫌な。意外。意外。みんな助けてください。本当にごめんなさい。本当申し訳ない。これが今日のゲームなんですけど、3人のためにゲームを作ってくれた方がいます。作ってくれた、作ってくれた、はい、ゲームクリエイターズラボ第1期生の綾羽光仁さんです。すごい、ありがとうございます。すごい。綾羽さんなんですけれども、講談社がやっている年間1000万円の差し上げますか、好きなね、作りませんかっていうプロジェクトがあるんです。それの中で今アナログゲーム世界転生をテーマにしたゲーム、これ完成したら皆さんにも遊んでもらいたいと思います。遊びたい。今年の8月ぐらいですかねになったら発売できるということなので、ちょっと楽しみに待ってみましょうかね。今回こう作ってくださったゲームっていうのはどういうタイトルなの。タイトル実は決まってなくてですね。決まってない。リューマっていうものを探しに行くゲーム。リューマ、リューマ、リューマ知ってますよ。友達にユーマはいます。男の子の。そうですね。生命体みたいな。未確認の。この前ちょうど書いてくれた後ろにいるやつとか。ツチノコ？ツチノコ。ああ。全部まとめてユーマって。そうなんだ。綾羽さん、このゲームどういうルール？まず皆さん、確率っていうものをなんとなくわかりますか？確率。確率。何パーセントの確率ですか？そう、何パーセントの確率です。ぽいですね。うちの子とか、グレイってやつ。かわいい。こういうのが書いてあるカードが全部で33枚あります。33枚。例えばですね、宇宙人のグレイは山札の上から何枚以内に出てくるでしょうか？っていうのを当ててもらうっていうゲームになります。この宇宙人グレイの33枚の中の8枚が、ということは何枚で1枚くらいパッと分かりますか。掛け算の力、4枚1枚正解です。おお、すごい。じゃあ実際にはどれくらいでできるかなと。1枚目でした。おお、2枚目でできました。すごい確率。これ多分ですね、混ざってないんです。予想正解した人にはこのユーマカードをプレゼント。合計で5枚カード集めた人が勝ちです。数学できないとダメや。結構運なところもある。じゃあ全部運でいきます。でもめっちゃ強運だから。強運なんだ。今年ね、2回おみくじ引いて2回とも大吉だった。私ね、前役みたいな、前役、前役、なんか役年の前の年なんですよ。ちょっと怪しい。予想してもらうときに一つだけルールがある。他の人と同じ枚数を予想することができません。予想当たる人が何人か出てくるかもしれないんですけど、少ない枚数で見つかるよって言った人がユーマカードを獲得できます。最後一つずつ取ってください。赤で。じゃあ私グリーンで。この属性なので、自分の予想する数字をポンと置いていきましょう。では早速ゲームを始めていきましょうかね。はい、はい。探してもらうのがじゃんと、モスマンというアメリカのあたりで出てきたらしい、うん、見たことない。モスマン君はですね、5枚この中に、1枚がこれなので7枚に1枚くらいいるんじゃないかなと、うんうんうん、なるほど。誰から予想しましょうか。はい、6枚目にあります。はい、6枚目までに出てきたら、6枚目までに出てきたら正解。じゃあ私は運にかけてソウルナンバーの1にします。
じゃん。これかなりすごい、めちゃめちゃ賭けた。やばい。でも、あるよね。うん。じゃあ8にします。7か8だったらレイちゃんの勝ちってことですね。そうですね。私は1枚目に出ないと私の負けってこと。でも、出たらめっちゃかっこいい。めっちゃかっこいい。モスマン、モスマン、モスマン。当たったら天才。モスマン、うん、グレイだー、グレイではね、ちょっと、まあ、かわいいから許そう。いきます、2枚目、じゃん、スカイ、スカイフィッシュ、スカイフィッシュ、かわいい、これあれね、ユウグウのスカイ、うん、のこれずっと飛びます、飛んでる、え、うん、飛んでます、あ、だから空魚、空魚ってこと、空魚です、なるほどね、初めて聞いた、なるほど、こんなのもいるんだ、今出たら月ちゃんが勝ち、そう、うんうん、うわー、いけいけいけ、せーの、じゃん、お、あー、やったー、すごい、やったー、嬉しい、結構早かった、早いね、じゃーん、ひなちゃん、じゃあポイントが入りましたと、よろしくな、これからかわいい、仲間を増やした、仲間を増やして、モスマンの加護が多分ついたと思う、よし、おー、そしたら強くなれました、ちょっと待って、はい、できる、これできる、え、すごい、できるできる、できてるの、それ混ざった混ざった混ざった、本当にちょっと混ぜとく、一応一番上にめくってもらって同じやつを決めましょう、じゃん、シュバカブラ、シュバカブラ、シュバカブラ、6枚います、6枚に、さっきよりじゃ確率高いけど、ね、うん、33、4、33に一番近い6の段の数字って何ですか、5、うん、6×5 すると30ですね、はい、3余るじゃないですか、はい、5.3、5.5 です。難しい。なんで 5.5 枚に1枚入ってるから。じゃあ次、私からやっていいですか、はい、3にします。おお。来る、絶対。キキちゃん行く。え、どうしよう。次は。じゃあ次は11で。1月11日なので誕生日が。19。おお。めっちゃ出ないってことですか、めっちゃ出ない。もう、ここに全部固まってるって予想する。あ、後ろに固まってる。そう。では早速めくっていきましょうかね。はい、はい、せーの、じゃん、あ、お、すごい、1と19でもやったよね、1とすればよかった、すごいすごい、すごい確率だね、すごい確率、もしかしてだけど、あ、違う違う、じゃあ早く次、やばい、どうしよう、次は守りに行こうかな、次のを探すやつは、じゃん、あ、グレイ、グレイだ、グレイ、一番確率高いやつかな、高いグレイ、でもさっき33って言いましたけど、ちょっとずつ減ってってますから、あ、そっか、そうだ、変えますね、今ちょうど山下で30枚あります、30分の7って何枚に何個あるんだ、30分の7だから、うん、4枚に1つくらい、じゃあちょっと4って縁起が悪いって聞くから5にする、あ、守りに行きます、キネは8、ノー、もちろん、じゃあ私1で、おお、さっき出たからまた来るでしょうって、チャレンジ、チャレンジしますね、チャレンジ、チャレンジ、じゃん、やばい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 、ずるい、ずるい、ずるい、すごい、すごい、グレー欲しかった、グレー欲しかった、かわいいのに、守りで行ったのに、悔しい、いいな、30にしようかな、30まで無理じゃない今結構、うちの子とかだったら出てるんですか、先行った方がいいんじゃない、あ、確かに先行った方がいいのか、じゃあ次は、じゃん、何だったの、あ、チパカブラ、チパカブラ、あれでもこれさ、確率さ、2個減ったから7枚に1枚、7枚に1枚、うん、7枚に1枚です、ね、結構確率が難しいね、薄いのも何も考えてないよ、もう考えてください、チパカブラ分断、チパカブラ、やばい、あれ結局何枚に何枚あるんだっけ、7枚ぐらい、じゃあラッキーセブンにします、おお、うん、11で、え、これ前置いちゃっていい、いいよ、うんうん、じゃあ6で、6、おお、え、で今日は7を当てないと、7を当てます、ここでも心理戦ありますからね、チパカブラ欲しいもん、めくっていきましょう、はい、どうぞ、じゃん、じゃん、あ、お、レイ、いきます、じゃん、あ、あ、チパカブラ、すごい、レイちゃん、レイ、やったやった、ブラボー、悔しい、やばい、強いかもしれない、軍団作るから全部もらうから、チパカブラ強そう、なんか並びが、チパカブラやります、なんか確かにちょっとね、
見た目はグレイが一番可愛い。グレイ確かにほんわかしてる。でも土の子欲しい。え、欲しい。確かにレアだから。レアだから欲しい。あのゴリラみたいなやつも欲しい。ゴリラかな。これビッグフット。ビッグフット聞いたことある。YouTube で見た。ユーマの映像みたいな。あ、ユーマ映像。そう。聞いていきましょう。お、来た。え、土の子。28分の2か14分の1ですね。あ、約1。難しいな。もう産んでいくしかない。やばい、結構ないね。直瀬さん飼ってるんで、ちっちゃいにあと譲ってあげてください。そっか、あとの方がいいんですか。あとの方が多分有利になるんすごい、悪魔の声が30なんか来るわけないんだから。これがあったら得意。違うよ。ダメ、やめて、惑わさないで。3にします。おー、3だと思う。ちなみに30はないので、別に。そっか、やばいこと言ってるよ、この人。私は8で。じゃあ15でいきます。確率的にはキキちゃんが一番当たりそうだよね。うん、確率的には。めくっていきましょうかね。はい、お願いします。1枚目、じゃん。ここから全然逆転も。確かに当たんないかもしれない。来ちゃう。来ます。は、あ、スカイフィッシュ。7枚入ってるらしい。これさ、他の確率がさ下がってってるからさ、結構多いんじゃない？うん、確かに。スカイフィッシュまだ1個も出てないんで。つけたいかもしれない。そうだよ。4枚ぐらい。キキちゃんちょっとかわいそうだから前にしない。7にしました。おお、7。前置いたらね。キキちゃんどうぞ。じゃあ3にします。1にします。おお、次に出ると。すごい。いきます。モスマン。じゃあ2枚目、じゃん。あ、モスマン。モスマン大量発生中じゃないですか。やばい、発生中だ。じゃん、モスマンだ。あれ、あれ、あれ、モスマンじゃん。ミシランマン。ミシランマン。ミシランマン。じゃん。マジでビッグフット。逆にないのに。え、全然来ない。今回1、2、3、4、5。あ、これ6、7いったらもうレイちゃんも取らなくていい。そうだ、書きよ。じゃん。あ、やばい、やばい、お願い。モスマン、声モスマン。じゃん。やったー。やったー。これは難しい。結構は横の方に置いといてください。これはもらえない、もらえないなんで、どっか逃げて。へえ、残念。子供の頃虫取りとかやったんですか。やりました。やりました。何捕まえて。黒いトンボみたいな。黒いトンボ。トンボ普通に触れます？触れました、昔は。いや、今絶対無理ですね。虫も食べれないので。ちょっと無理ですね。そうだ。今触れるので言うと最高。どうしたかいけない。絶対無理。バッタは。え、バッタは。ホタルはホタル。絶対無理。あれ？絶対無理。ダンゴムシ。絶対無理。ダンゴムシも無理。なんだろうね。誰ならいけるんだろう。虫は無理。鳥とかはまだ。鳥と虫。鳥の方が結構きつくないですか？あとは遠くで見てる分には可愛いんですけど、近くに来てバタバタし始めるとイライラしますね。ハトって何食べるんですか。ハト、パン食べる。パン。おお、パン食べるんだ。虫とか。うん。虫食べるん。うわ、待って、マジか。鳥って虫食べるんだ。虫食べる。いや、待って、マジか、マジか。子供にあげてるじゃん。マジか。ええ、マジか。絶対苦手だよ。本当にダメ。なんか鳥もだけで食べてるから。うん、ダメだ。鳥も、鶏肉もちょっと。ええ。鶏は食べないと思ってます。はい、じゃん。お。なあ、チュパカブラ。9分の1ぐらい。結構出ない。5にします。おお、出そう。じゃあ、お誕生日の11にします。8で。前の人の邪魔したいなと思って、あそこの1個前に。なあ。1番さ、レイちゃんの前に。レイちゃんの前に。後ろ、後ろ、後ろ。いきます。1枚目。じゃん。おお、モスマン。モスマン。2枚目いきます。じゃん、スカイフィッシュ。切れなかったのに。3枚目じゃん。あ、グレイ。グレイ。お、4枚目じゃん。うわー、出ない。なんで、すごい、めっちゃ
もらってる今のところ。超強運なんだけど。欲しかった。あ、そっか。チュパカブラ3兄弟も揃ったことですし。そう。あ、そうだ。こんなことある？確率的に。いやでも、あのレイちゃん多分そこの数字で選ぶところ。まあちょっと頭が。頭が。頭が違うから。悔しい。悔しい。カナブ。今回のこのユーマのゲーム、あのめちゃくちゃ面白かったんですけど、このゲームはどうなんですか？ユーマで有名なポーダシさんとコラボしてキックスターターで開発をしたいな、まあ、ゲーム資金を買ってたいなと考えて、あ、皆さん見たことありますか？でも私ユーマとかの動画めちゃめちゃ好きだからめっちゃ気になります。そういうの好きでなんかワクワクしますよね。コメポイント20秒で6個いってもらいましょう。お願いします。はい、ユーマの名前いっぱい知れる、確率の勉強になる、絵が結構かわいい、チュパカブラってすごい言いにくいけど言いたい、仲間を増やすの楽しい、これも、はい、あの自分の色に、あーどうもー、あー自分の色が選べます。ちょっとしょうもない曲しか出てくるな。このゲームまずタイトルのほうから正式決定してなんでバシッと決めてあげてください。チュパカブラ。チュパカブラめっちゃお気に入り。でも私はユーマを押します。ユーマシンプルイズザベスト。ユーマを探せ。ウマいい。もしでもウマにするなら4枚になったらウマって言わなきゃいけないっていうルールを作る。確かに。もし言わなかったら1枚好きで。じゃあ結構重たいやつ。今日も動画を見てくださってありがとうございます。ぜひ高評価とチャンネル登録とコメントお願いします。お願いします。そしてアナプレの TikTok があります。実はそうなんですよ。結構上がってる。結構上がってる。結構上がってる。ちょっと前からあったんで。そうなんですよ。楽天パンダになりました。一人でやるもん。一人でやってるから、一人でやって、一人であげる。私たちも。